は、Bライフのマリコです。今日は足の冷えや疲れ、むくみを取るインヨガを紹介していきます。インヨガは一つのポーズに3分から5分ぐらいゆっくり時間をかけることで、筋肉の奥にある靭帯や腱、そして筋膜へと刺激を加えていきます。ポーズのホールド中はできるだけゆっくりとした呼吸で心地よく行っていきましょう。今回のポーズでは下半身の冷えやリンパ、血液の流れを良くするのにとても効果的です。ぜひ一緒に行ってみてください。それでは始めていきましょう。最初は正座のポーズからです。正座してつま先は立てます。かかとに沿ってお尻を下ろして、肩の力、胸の力とリラックスし、背骨は長いまま、呼吸をゆっくり続けていきます。余裕があれば足の裏を揃えて座っていきましょう。足の疲れから下半身の血液やリンパの流れが悪くなり、膝も疲れたり、ふくらはぎや足の裏もパンパンに疲れてしまいます。このポーズでは足の裏、足底筋膜へと刺激を与えていきます。足底筋膜は体全体を覆っている筋膜で一番硬いとこです。足の裏は大地からのエネルギーの入り口です。柔らかくほぐしてあげて、いいエネルギーを体に送り込んであげましょう。そのままゆっくりリラックスした呼吸を続けます。両手を前にそっとついて、つま先をリラックスしましょう。両手を前につき、右足を両手の間に一歩大きく出しましょう。かかとの真上に膝、そのまま上体を前にリラックスして預けます。両手を膝ももに添えて、体をもたれかけさせていきましょう。ドラゴンのポーズです。前足のかかとは浮かないように気をつけます。かかとが浮かなければ膝をぐーっと前に押し出して構いません。上体は前足にもたれるように力を抜いていきましょう。前足の付け根はぎゅっと圧迫感があります。アキレス腱やふくらはぎの下の方が伸びていくのを感じましょう。足首からふくらはぎの筋肉を柔らかくほぐし、血流をスムーズにさせていきます。リラックスした呼吸です。ご自身の吸う呼吸と吐く呼吸を丁寧に感じてみましょう。両手は床に下ろしてポーズをホールドしても構いません。
ポーズの終わりは合図しますので、そのままご自身の呼吸に意識を向けてあげます。それではゆっくり両手を足元、ポーズから抜け出し、前の足をゆっくり後ろに戻します。反対側はドラゴンのポーズです。左足を両手の間について、かかとより膝を前にぐーっと押し出し、両手は膝ももに添えるか前の床に下ろしたままでも構いません。前の足は必ずかかとが浮かないように気をつけましょう。付け根も心地よく伸び、鼠径リンパ節が刺激されます。下半身の巡りが良くなり、ポカポカになります。足が軽くなると気持ちも軽くなるでしょう。お腹周りは柔らかくし、吸う呼吸と吐く呼吸のペースを感じましょう。ポーズの終わりは合図します。そのままゆっくりとリラックスした呼吸に入りましょう。それでは両手を下につき、足を下げてチャイルドポーズでリラックスします。
ポーズの余韻を楽しんでいきましょう。それでは、ゆっくり上体を起こして、ラストはバタフライのポーズです。足の裏と裏を軽く合わせ、両手は手のひら上に向けて、そのまま前にリラックスし、力を抜いてあげましょう。股関節から内ももの力、そして腰から背面の力を抜いてリラックスです。吐く呼吸でどんどん余分な力、緊張感、こわばりを外へと一緒に吐き出してあげましょう。股関節や太もも、背中全体の柔軟性を高め、腎の経路、腎臓を刺激していきます。ストレスなど心のアンバランスから、疲れているのに眠れない方にもおすすめのポーズです。身体に血を巡らせ、心を休めるポーズです。お腹周りもリラックスして、吸う呼吸と吐く呼吸と一つ一つの呼吸を丁寧に、そのままどんどん余分な力は抜いていきましょう。股関節周りはさらに余分な力が抜け、ポーズの始めより少し柔らかくなっていると思います。ご自身の体と相談し、もし余裕があれば手を少し前に伸ばしていっても構いません。ゆっくり上体を起こしていきましょう。チャイルドポーズです。両手を下にリラックスして、おでこをそっとマットへと下ろして、ポーズの余韻を楽しんでいきます。ゆっくり上体を起こして、呼吸を整
整えましょう。